皆さんこんばんは。和冬のロロフマンと申します。和冬と呼ばれています。Suragen sini住んでいます。今日は日本で働くことについて話しています。私は2020年に高校を卒業しました。高校卒業した後は私は日本で働きたいと考えています。でも、日本語学校で勉強するためにお金が必要です。だから、私はインドネシアに働くつもりです。私は2020年の9月から2021年の9月まで店で働いたことがあります。仕事はラジオします。1ヶ月に3万円ぐらい給料がもらいました。1万円は貯金するつもりです。そして2021年の9月に契約が終わりました。だから仕事は辞めました。そして私は2021年の10月から2024年の4月までパンの工場で働いたことがあります。仕事はパンをパッキングします。そして出荷の時、トラックに段ボールを持ち上げます。仕事は楽しいです。楽しいのはたくさん新しいことを学んだことができます。その楽しいです。そして日本に来る前に日本語学校で日本語を勉強しなければなりません。その日本語はたくさん友達と会いました。いろいろな話しています。たくさん友達は家族の経済を手伝うために日本で働きたいです。私もそうですか。でも近所は私になんで家族と離れましたと言いました。たくさん私の友達は日本に行く自信がなくなって諦めました。インドネシアでいるとき、日本で働けばたくさん給料がもらったと思います。でも簡単じゃないですね。時間がかかります。頑張ってください。どうもありがとうございます。